始まりました、ガチスロガイデン3本の矢、黒バラ軍団リノです。ラバーズ J リナリーナです。よろしくお願いします。まあ、前回、はい、まあ、僕がね射抜きましたね。射抜いたんですけど、ありがとうございます。まあ、でもサマイスは取れなくてね。そう、まあ、実はお互いにだから、いやいやいや、ちょっと待って待って、何実は2連敗中じゃないですか。何の話？何の話？いや、前回前々回と、うん、あなた負けてるんじゃないですかっていう話です。オッケーですか？そうですね。そうなっちゃいますかね。うんうんうん、結果的には、ね、黒星です。完全に。まあ、なので、まあ、今回はね、はい、まあ、もちろん白星を上げるために頑張りますでございますけども、はい、はい、まあ、本日はですね、はい、実践させていただきます、はい、ホールさんはどちらでしょうか？あの天理店さんです。あちょちょちょ。では、ルールなんですが、制限時間は150分で、1本勝負となっております。自分たちに与えられている矢がまずは1本、そして、1勝するごとに、1本増えていき、最大で3本で、はい、アローチャレンジに挑むことができます。はい、そのですね、アローチャレンジの的が、はい、サマイスによって大きさが変動するんですが、イエーイ、こちらになっておりますね。おっと、逆だぜ、逆だぜ、いいぜ、いい、はいはい、うん、まあまあまあ、これ前回です。前回がこちらになっておりまして、はい、まあ、ルナリーナが、まあ、私のね、枚数取っていただいたっていうところでね、おかげで、うん、ねえねえ、おかげで、まあ、僕が射抜いたんだけどね、僕のおかげでっていうところで、マイナス発生ね言えないよね、そうですね、ごめんなさい、ごめんなさい、いやいやいや、2人で力を合わせたっていうところで、ね、そうですね、うん、で、今回は、はい、まあ、だいたい、まあ、やっぱここら辺からは欲しいかなと。そうですね、1000枚以上は欲しいっていうところなんですけど、そう、最後もやっぱりクオカードプレゼントしたい、したいんでね、したいからね、まあ、もちろん、お互いに勝って、はい、大きな的でアローチャレンジに挑みたいかなと思っております。待っております。はい、じゃあ行きましょうか。行きましょう。はい、ガチスロガイデン3本の矢。まあ、今日はね、絶対勝たなきゃいけないから、絶対勝とう、ちょっと気合入れて、うん、頑張りーな、頑張りーの、リナリーノ。しゃあ、まずはいい台ね。そう、探して頑張りましょう。行きましょう。パパパパーン、ラスト頑張りましょう。おお、あ、あったあった。とりあえずね、179ポイントで499ゲームは回ってりゃ打てるっしょっていうところなんで、これを抑えてこれより打てそうな台あるか、ちょっと探しましょう。まあ、ジャグラーも見ときましょうか。とりあえずはね、おお、結構挙動がいい台が今見た感じ的には、あの台が、まあ、打てる、まあ、ちょっとねポイントとか合わせていったら結構期待値あるんじゃないかなと。まあ、安めですけど、まあ、あの台打ちましょう。150分いっちゃいます。スタート、えい、あれ、なんだかあの人怪しい。これでジャンボンルーレットがたまりました。78ゲーム発展、あー、チャンスアップ。で、ここで絶頂、チャンスゾーンの絶頂ですね。603ゲームで超ガラスね。あれ、直撃チャンスゾーン、え、マジで、めっちゃ設定さんって帽子が4本、お前なんでやねん、これめっちゃ設定されますよ、これアダマス。じゃあ、まあ、どんな投資かかってないんで、とりあえずここで挑戦。あー、ジャンスアップはなし。
お願いします。で20で40ゲームですね。ここでチャンス目、ちょっと煽ってますね。40ゲーム98枚、これで6分の1いけ。あでですね、先ほど、チャンスオンのポイントから直撃したんですけど、それが 0.2% から 1.5% とかなり差があるんですよね。まあ分母はかなり大きいですが、で今この赤の箱も溜まってますんで、まだ打ち続けるんですが、まあ、これが、まあ、AT の抽選をした後、いい台、まあ、打てそうな台がなければ、この台を、まあ、ちょっと打ち続けるのもありかなと思ってきました。これは公園名じゃないかな、多分。ああ、じゃあ、飛べるか。あ、俺、100ポイント以上取るんで、そこの時点でもうダブル抽選確定。いや、いいね。いいよ。で、これで100。で、これでダブル抽選が21ゲーム。この時点でですね、チャンス以上は確定します。あーなんかすごい弱い、スタートは弱いんですけど、ここでレア役、あっここで声でいきましたわ。で26ゲームに成長ステージですね。反省会、これで37ゲーム8点なんですけど、めっちゃ熱くないですね。で、そうですね、ここでまたあれしちゃったんですけど、またチャンスオンですね、ダブル抽選の AT は逃しました。これは続いててほしいな。OK、これだったので確ですね。ここでまた継続と45ゲームバイチャンス、曲を回すのじゃ。あーどうしよう、本当はこれなんですよね。あ、これじゃねえや、なんだっけな、裏かこれって、これが、まあ、声モード中だった場合はレア役引いてると、まあ、上乗せ性能が優遇されるんで、これをやるべきなんですけど、あと残り2ゲームとなってるんで、落とした時点ではい残念賞となるんですが、まあこれやっていきましょう。はい、ありがとうございます。終わる、あ、終わる、終わるんかい、意味ないやん。これ最悪のパターンじゃないですか、これ最悪のパターンですよ。ここあーぶねー、一見落着してねえよこっちは本当に。でこれで40ゲーム、いやーちょっと会っちゃいけないようなっていうような起こりましたけど、おラストの回転でこれはチート。ああやった。薄いところで
ザックチェリーから三十ゲームですね。あ、ちょっとでかい。70ゲームで224枚。ここ本当にね、でかいんですよ。ここ最近ね、全然来てないんですよね。ただこれはあると思います。それでは150分一本勝負スタート。足を持ち帰る。ユリア様、ケンシロウ様がこちらに近づいた。おお、熱い。俺の熱いではないか。いや、多分今の感じが、これが合格だったらこれ当たるよ。これ真ん中のあいつだったらいいんじゃない。これ私やったったんじゃない。これはおお、グリリリそういうことはやっぱりこれ当たってるやつかな。そういうことはな、当たってるわけだな。ウィービービービーよーし、はい。150枚で、いくぞ。でもいいですか。早いですけど。ミノリーノ当たってないっす。あ、開いてる。バイーってなって、今日もバイーってなってる。これにしますか。出てるから次も出るから、これにします。出します。出るからじゃない、出します。これで、さやかちゃん、さすがとして。お、はい、1、2、3、ロッテリー264件。いいな、かわいいね。280ゲームからです。
次はこっちと。あー小さいなー。あーこれでチャンスオンルーレットが6ゲーム。8ゲーム発展ですね。チャンスアップ。勝負はこれからでやす。負けへんで。勝負はこれからでやす。負けへんで。厳しいのかな。で残念と。めっちゃおるな。あー痛い痛い痛か。マジで。うわここでコエモードで溜まったと。でここでコエモード昇格、これで2分の1以上になりました。でここでコエモード変わった、上がりました。これが1分の1です今。オッケー。いやースイカはいらん。チェリー、ここでちゃんとで赤文字、あもしかしたら子役だからっていう可能性はあるんですけど、でここで病気、ここでチャンス目で終わりました。どうでしょうか。これが4回目のチャンスのルーレットで今4の2、ここまで続いててくれれば大チャンスだったんですけど終わってましたね。というところでどうしましょうか。あマジで、えダメなのか。ダメみたいですね。いやマジか。最初に行きましょう。マジか。いやタイミング悪いっすわ。この時だったら暑かったんですよ。よいしょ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 、4分の1、これ50パスからね、お願いします。よし、いや危なかった。215ゲームですね。そしたら6本、ジョブを回すのじゃ。おお、よしよし、これで昇格です。もう2択。いやー家康さん、はい、あっ飛ばすんでしょ。あんまり盛り上がらないし、とりあえずまあ別にそんな大したことじゃないですけど、だって力を合わせてるんで、ゆうじきさんとちょっとやってもらおうかなと思います。うん、行きましょう行きましょう、呼ぼう呼ぼう、やってください。え、いいんですか。みんなこれ得意、別に 大したことじゃないから。おうおう、これあ、オッケー、うん、だから簡単に適当にやっちゃえば1000ゲームぐらい乗るでしょ。おうおう、だからやっちゃって。オッケー、うん、オッケー、やらせてもらおう。頑張れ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 、光見えない子だから。これはダブル。
くりなんだけど、なりゃこれ、取らないやつじゃない？食べたけど、食べたけど、取らないやつじゃない？食べたよ、まあ、復活もあるから、復活もある、復活もある、まあ、まだあるから、まだ、まだある、うん、これ何やってんだよ、これ何やってんだよ、これ何やってんだよ、何やってんだよ、じゃねえよ、もう戻れ、戻れこの野郎ごめんなさい、何やってんだ、まあまあまあ、でもね、2人力合わせてるから、そう、オッケー、そうそう、これで、ね、オッケーだろ、オッケーだろ分かんないけど、こっからだから、あ、そうだね、こっから、そう、オッケー、任せて50でなんかできっかな、いやね、結構あれ得意だったんだけど、リナダメだね、やっぱ人のだとまあいっかっていう気持ちが出ちゃったのかもしれない、正直ね、正直、まあでも変わって何かが良くなった可能性はあるんでね、乱数の何かが、うん、OKOK、 こういうのはね、前向きが大事よ、あ、でも俺今思ったんですけど、私あれ得意って言ってたんですよね、さっき、どれが得意だよ、どれやってんだ、ほんとやろう、あー、ダメかな、5回目のスイカチャンス、私の空海、おーおーおー、ちょっと期待度が高いってきましたよ、エチン、よし、楽勝だって、338マジカルチャレンジゲット、マジカルチャレンジ、ここはね、さっくりと、さっくりとね、入れたい、やらせろぐらいな、え、これ期待度はね、低いからね、そう、いや、まあまあ、まあ、いや、ほんと、期待しないで自ら来る人いる？自らやらせろみたいなのある？いきます、嫌だよ、リナ、だってまだこっちは当たってるからさ、入れなくていいじゃん、リプレイが揃えないんですよ、私これ外れた、入れなきゃいけなくなっちゃうんだね、変わりましょう、あ、違う、それはずるい、それはずるい、それはずるい、捨ててっちゃダメ、ダメ、捨ててっちゃダメ、やって、あ、ほんと、やって、あ、ごめんなさい、あ、なんかポイントがあるから、責任持つわ、責任持つわ、責任持つよ、ほんとに、ちょっとね、気合い入れるよ、相性悪いんじゃねえの、はい、ね、大丈夫、うちら全部青とか全然もう期待しないで見てたもん、もう絶対ダメだと思った、おー、ごめんなさい、カメラセッティングしてたら、これはめちゃ熱いでしょ、第一精神の時に、ゲームからです、お願い事は
ダサい、ごめんなさい。ごめんなさい。赤プルギス来ました。いけますよ、頑張りましょう。やったー、追撃。赤がいい。あーおー、なんでやおー。うわー、やだー、さやかちゃんやだ。えい。あ、長い戦いになるかもね。これは長い戦いになるかもね。言われたすぐ後に、ごめんなさい。でか70、ぼちぼち乗りました。 OK、 残り114。お、あ、やった。え、カツでスイカ、あ、そういうことでしょうね、多分。あえ、結構珍しいですね。あ、チャンスアップ。あ、オッケー、よしよしよし。わあ、あらあらあら、あら変わった。まあでもこっちじゃなかったな。まあ今回は僕やりましょうか。ダメかな。マジか。頼むわマジで。あぶねあぶね。とりあえずは負け戻し。お願い。あ、マジか。めっちゃ弱いんすけど、大丈夫これ。あー、緑チャンス。バースデーやって2回、ゲーム機さん30で俺40、どうすればいいんだこれ。
観点を2回消化しまして91ゲーム292枚はい、あーやっぱりそうっすよね。こういうモード、いや、じゃあこっちはもう溜まってると。おいおいおい、ダブル充填、オッケー。で、これが2回目ですね、ダブル充填。大きいスタート、もう1回いって、もう1回いって、あー、あっちあっちあっち、マグマへ、ニューゲームから。で、ここで声モードが継続。まあ、これ中はね、疑似遊戯なんで、コイン使わずに逃げるんでね、回せる。煽りが、ちょっと気になるぐらい弱いです。とりあえず継続。ここを超えないと厳しいぞ。うわ、弱い。弱いんですけど。あ、OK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 。これなら話は別、27ゲーム待って、おめでーく、30ゲーム、ダブル抽選からですね。まあ、安牌にね、やっぱこれでそろそろ、あ、またチャンスアップ。マジで待って、マジいらんよ、ポン。ああ普通に上乗せて、まあでも30ゲーム、ゆうじきさんの挑戦と一緒で、50ゲームスタートですね。お、熱い、熱い、勝てんよ、ほら、熱いぞ、あれ、オッケー、モンチャマーバトル。これで完成、終期からあと20パーツもですね。ジョブを回すのじゃ、上乗せで20ゲーム、残りが45ゲーム。まあ地道に行きましょう、地道に。いやー挟むの怖え。はい、ストックが大体 50% ぐらいですかね。二次遊戯の二次ボーナス30ゲーム。おー、これはチャンス役がメインですね。ストック抽選をしてくれるとなってます。いやー弱い、これはきつい。お、1個目、ねえ、かわいい、ね、残り20ゲーム。うわー、ダメっぽいな。もしかしたら内部で溜まってる可能性も少しあります。あ、とりあえず1個。めっちゃボインやん、こいつ。かわいいな。とりあえずは、まあまあね、ジョブを回すのじゃ。うん、そろそろいけんじゃないかなと。ノーマル、オッケー、やったぜ、ようやく来たよ。
あざます。いつでござる。もしもし、水戸です。もしもし、ちゃま、おじいちゃまじゃよ。いい句があるんじゃが、聞いてくれるかの。乗らぬなら、乗るまで待とう。こことか行かってもいいんだよ、こことか。行かんない、行かんないな。まあ、あれ、押した方がいいですね。まあ、痛くなんですけど。まあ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 、OK でしょう。残りが134ゲーム。お、この中に来てよ。これはいいんじゃないでしょうか。あーちゃあーちゃあーちゃ、23までここが超えればダメで、黄金玉バトル。
71ゲーム。このジャックチェリー、まあそろそろクッションお願いいたします。 OK、 どっちだい。 OK、 いいやつ取り。ここからが勝負って勝ったかい。またかい。100ゲームで120ゲームスタートですね。いやー今日ねドクターゾーンはいいですけどやっぱ弱い。OK、 120ゲーム、309枚。俺も白いでござる。この黄金茶の数、ここまで回してきたんですが、挙動自体は結構いいんじゃないかなと思うんですが、残り実践時間が30分となってしまっているので、まあ、A タイプメインで、最後ですね打つ台探したいと思います。この IV ザグラアペックスなんですが、当日ですね、3644ゲームで14の17、この合算になってて、まあ、サマイスに関しては700枚浮いてるかどうかぐらいだと思うので少しブドウは悪そうなんですが、まあ、今の状況を加味すると、まあ、この台が一番いいんじゃないかなと思いますので、この台打っていきたいと思います。マジ当たんなかったらシャレになんないんですけどね。おっちょって言った瞬間260ゲーム、単独っすね。 OK、 ビッグボーナスでございます。幸先はよし。
わーマジか。10ゲームペガリンチョ。単独のレギュラー早いっすね。おお、ビビッ35ペガリンチョ。めっちゃすごいと思いますよ。おーわーおわーお、78ペガリンチョチェリーチェリーレギュラー。これでラスト。はい、終了、終了いたしました。150分。まあジャグラーでもですね、出玉増やせたんじゃないかなと、まあいい台にたどり着けたんじゃないかなと思います。まあユージさんはちょっとですね結果聞いてみないとわからないですが、僕に関してはまあ、勝ちは間違いないかなと思います。とりあえずはですねエンディング迎えに来て、結果を報告したいと思います。獲得枚数は1229枚でした。え、5の13とかある、あれるやもしれぬ。スロットパチスロー、スロットはスロットとパチンコは跳ねっ返りがありますから、ビッグ跳ねっ返ります。これでいきます。お気づきのようかもしれませんが、かなり追加投資は始まっております。わーいわーい、先ペカした、やった、イエーイ。ガコガコガコ、あ何言ってんだかね、ガコですって。さあどっちかな。うわー、あれ模様、跳ね返る気は全くない。この子は6連続レギュラーですかね。一番いいこのニューパルサーにします。フラッシュモードにしたんでバッチリだと思います。残り20分を切っておりますが、ニューパルサー、あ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 、エキサイティングゲーム、あ、別に光ってた、遊戯してる方のやつは光ってました。これ当たり？よっしゃー、エキサイティング、なんだろうな、ケロケロケロを狙いたいのです。ハイバーハイバーですね。神々しくバーが光っております。レギュラー、よし、246ゲーム、投資は950枚。はい、これ残りもう10秒、いきます。あと2回、あとラスト、ラスト、ラスト、やばい、リプレイ、よしよし、ラストチャンス、はい
ちょうどね終わりました、最終戦本当に頑張りましたよ。私は頑張ったつもりですが、ちょっと引きがついてこずということで結果的には残念になってしまいましたが、リノさんの結果を楽しみにですね、エンディングを迎えたいと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れリーナ。お疲れリーノ。実戦終了。実戦終了しましたね。ありがとうございました。いやどうでした今日ゆうさん。今日は、まあ、リナらしいっちゃリナらしい結果になったかなと思ってます。リナらしいか、はい、どうですか。リノらしい結果になったんじゃないかなと。ああなんかそのリナとのこう3戦目じゃないですか、うん、そうですね。でこう黒星黒星と来てて、はい、最後はね、そうですね、クローバー軍団の何かけてみたいなとこあったじゃないですか。何かけました。何かけました。かけれました。まあ、いい台、まあ、僕はチャマ打って、うんうん、そしてジャグラー打ってと、まあ、2台ともね挙動は素晴らしく良かった。おー、うん、いい台をね、まあ、150分だったんですけど2台打てました。お、良かったですね、うん、まあ、じゃあ結果から、はい、私は、うん、お願いいたします。友と窓マギを打ちまして、うん、窓マギではぼちぼちな見せ場あったんじゃないかと思うんですけども、最後ね、そのジャグラーガールズとかを跳ね返りはどうだの言い出してからがちょっとおかしかったかなと思います。玉枚数はマイナス1000枚でした。ありがとうございました。投資回収なしです。あらまあ残念。無念。うん、やっちまいました。やっちまいましたね。やっちまいました。ごめんなさい。じゃあ僕の方、はい、まあ、結果、まあ先ほど言いましたけど肛門茶碗そして、ダブラと2台打ちまして、投資が300枚、回収が1229枚、3枚数がプラスの929枚。すごい、さすが。となりました。ありがとうございます。さすがですね。やりましたよ。このネクタイつけてるだけじゃない。まあ、300円ですけどね。うん、これは関係ないですけど。さすがでした。と、まあ、いうことはトータルで、はい、大体100枚ぐらいのマイナスとなってしまったので、まあ、ボードはですね、まあ、リノさんのおかげででも矢はあ、そうですね、2本になりましたんでね、イエーイなんですが、3枚数がマイナスとなりましたので、出たー。まあこの極ボソ、極ボソってちょっと言い方ちょっと、いやもうやめなさいってやめなさい、あなたがやめなさい。あ、俺か、俺か、極極って言ったらボソって言ったから、言ってない。俺もなんかね、あ、そうか、言ったか、ちょっと待ってたよ、つば出ちゃったからダメだよ。まあ、とりあえず一番小さい的になるんで、はい、まあでもそれでもお互いに1本ずつか、はい、そうですね、うん、打てるんでね。ありがとうございます。1枚ちょっと取りましょう、まず。なんで、まあこれから、うん、からね、先行きますね。打ちます、わかりました。お願いいたします。じゃあローチャレンジいきます。いきます。最後は当てるぞ。はい、頑張って。はい、はい。やったねみんなが拍手してくれた。そしてとりあえずゲット、ゲットゲッチュ1枚。じゃあ次は僕、はい、頑張りますぜ。頑張って。いくぜ。頑張りーのー。うわー、いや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 、惜しい。何してるの。全然惜しくない。すいません。いや、まあまあ、でもゆいさんが当てたと。そうそうそう。 でも1枚1枚、やったー。お一人にねプレゼントできた。よかったね。よかった。なんかいや素晴らしかった。そう、参戦して、うん、1回当てて、リナも最後1回当てて、うん、よかった。当てててちょっとあのそうそう、寒いでね。そうそうね、そうそう、夜でね。あ、でも当てれたんでね、よかったよかった。まあ今回ね、まあ、こうやってゆいさんとやって、なんかいろいろ必要なことも言いましたが、いやいやいや、ありがとうございました。全然全然楽しかったっすよ。楽しかったです。これでまあ合計で何枚ですか。2枚ですかね。2枚、うん、プレゼントできたんでね。まあ今回は1枚ですけど、そう、皆さん、まあ、どしどしご応募ください。お願いいたします。お願いします。まあ本日はありがとうございました。またですね、はい、次週見ていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。ありがとうございます。おはようございます。黒原軍団の小太郎です。ラバーズ J の白鳥美恵でーす。あー、出た出た。